スノーマン目黒連、海の始まり、オールアップで感謝、平坦な道ではなかった、有村架純&泉谷聖奈もサプライズで駆けつける。一同からねぎらいの大きな拍手が送られ、ウォールアップお疲れ様でしたの横断幕が掲げられると、目黒はようやく安堵の表情に、平坦な道ではなかったなと思います。どんなにきつくても、絶対にこだわることをやめない皆さんがいてくださったからこそ、この作品のクオリティを生み出せているんだなと心から感謝していますし、僕自身もこだわることをやめずにここまでやってこられたと思っていますとスタッフやキャストに対する深い感謝の言葉を述べた。するとそこに、すでにクランクアップした有村架純と泉谷聖奈がサプライズで登場。驚きと喜びで顔をほころばせる目黒に、泉谷が、海、を想起させる青を基調とした大きな花束を贈呈すると、二人は本当の親子のように優しく抱きしめ合っていた。